皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之です。見てくださいよ、これタムロンパーカー、レビューでお借りしちゃったんですよ。後ろがねこんな風になってるんですよね。いいでしょうね。さて、このパーカーを着ているということは、今日はタムロンさんのレビューでございます。はい、こちら今日発売の感じで動画アップできるのかな。こちらですね、タムロンさんから発売されました、新商品2875の F2.8DI3VXD の G2Z マウントでございます。はい、Z マウント、 Z ニコンの Z マウントって最近こうやってね、サードパーティーもどんどん出すようになって、なんか今一番ワクワクするマウントかもしれないね。で、これ、私のニコンの Z8 につけてみましょう。こういう感じでございます。なんかさ、この Z マウントが太いじゃない。だからかこう、なんていうか、ストーンと同じ太さで落ちるような感じで、かっこいいよね。これ最初私こう箱開けてレンズを出した瞬間に、おーって思った。で、このレンズ自体は今ソニーマウントでもう出てるんですよね。お値段が11万円前後っていう感じですかね。比較的安価な、10万円前後のこうベンリズーム28から75の素通しの F2.8 のレンズということで、私ソニーの、レンズの方はですね、過去にレビューさせてもらって、タムロンさん の専用サイトでも記事を掲載していただいてたんですけども、Z は今回初めてなんですよね。で、私使った感覚だと、なんかあれ、なんかソニー用よりも Z の方がいいぞみたいな感じがあって、なんていうか、やっぱりそのマウントがフランジ径が大きいから、その分設計的に優位になるのかもしれないですけど、そのマウントに対しての、性能っていうのをその最適化すると、すごく素晴らしい像が出たのかなみたいな感じがしています。今日はこのレンズの実際の描写と、それから、使った使用感ですね、お伝えしております。それでは行ってみましょう。このレンズなんですけども、なんか前玉がね好き前玉が好きってなんだよそれって思うんですけど、コーティングがね結構よくって、で、割とレンズの径が、これフィルター径 67mm なんですよね。今までのタムロンさんのベンリズムと同じで 67mm なんですけど、なんか 67mm に対してレンズがピチピチの大きさが入ってて、すごく大口径、レンズ径が大きいんですよ。このレンズ見る限りでもすごい画質が期待できるなって思いますし、それからこのズームのこの重さとか、ピントリングのこの重さとか、ちょうどいいの。微調整もしやすい感じで、これ軽すぎるとね、またフォーカスミスったりとか、ズームしても軽かったらこう上向けた時にズルズルズルって落ちてきたりとか、そういうことがあるんですけど、そういうのもなさそうですね。で、ここにプリセットボタン、なんかいろいろ割り振れるボタンがあって、で、そしてここに USB 端子がついています。これあれだよね、タムロンレンズユーティリティが使えるってことですよね。タムロンレンズユーティリティ、略して TLU は、以前に私動画を、はい、作っています。こちらをご覧いただければと思うんですけど、これねついてるので便利なんだよね。私タムロンさんのレンズ全部にこれついてほしいって本当に思ってるんですけど、すごい便利なんですよ。中でもそのフォーカスプリセットみたいな機能があって、 Android 携帯とかタブレットとかを、ここにぶっ刺してピント位置を覚えさせることができるんですね。無限遠とか、昼間のうちに合わせておいたピントを一瞬でこう呼び戻せたりとか、何回も何回もピント合わせをしなきゃいけないような場合に、一発でこう呼び出せるというか、例えば 28mm と 75mm で2パターン、ピント合わせておいて、TLU で、フォーカスを覚えさせておけば、Android を USB 端子と接続するだけでそのピントがすぐ呼び出せるっていうね、すごく便利な機能なんですよ。これがついてるのはすごく嬉しいですね。はい。で、レンズフードをつけるとこんな感じですね。かっこよくないかっこよくないこれ。結構気に入ったんですけど、私これ今、これはタムロンさんからお借りしてる状態なんですけど、新商品だからね、買おうかな。で、実際このレンズで撮った写真をこれからお見せするんですけども、 28mm ってね、成形写真ではちょっと狭めかなと思います。ただまあメインは
28ミリとか75ミリとかちょっとズームして使った時の星夜写真、星空写真とか言いますけど、赤道儀の上にカメラを乗せて、星空を追いかけながら撮影をするっていうのがメインの用途にはなりますが、その撮影で、実際の製造写りを確認してきましたので、別の部屋でお見せしたいと思います。どうぞ。作例というか検証用の画像、性能評価用の画像になりますけど見ていきましょう。はい、左上にですね、はい、設定書いてます。60秒露出して F2.8 の感度800ですね。だからこれはもう静夜写真ですね。星景、風景と星を一緒に撮るんじゃなくて星だけを撮影する、赤道儀で追尾することによってノイズを減らしてダイナミックレンジを広く撮ることができるっていう、まあ、そういう撮影ができるよってことですね。なので、風景なしの空だけの描写になります。で、真ん中見てみるとこれ F2.8 開放ですね。結構鋭いよね。 200% にしてみましょうか。はい、結構鋭いです。 100% だとこんな感じで、周辺も見てみましょうか。周辺結構いいですよね。まあ、なんていうかそのわがままを言えばちょっと流れてますよ。ちょっと流れてますが、これ F2.8 の開放です。で、こうやって星景じゃなくて星だけを撮影する、星夜写真の場合はちょっと絞って撮影するんですよ。で、これが F4。 今 F2.8 から F4 に変えた瞬間にこの両サイドの明るさが変わったのは分かりますかね。 F2.8、F4、F2.8、F4 です。はい、露出は F2.8 から F4 になった時に露出が、まあ、倍明るさが必要になってくるので、60秒から120秒にしています。で、 F4 にすると中心のシャープさはそんな変わらないですね。はい、で F4 になると周辺原稿改善するんですけど、このレンズね、まあ、不思議なんですけど一段絞り込んだぐらいだとそんなに描写が変わんないっていうか、中心像とそれから周辺像もそんなに劇的にこう F2.8 から F4 にすることで劇的に改善するってわけじゃないんですね。いや、まあよく見れば改善してるんですけど、こういう明るい星とかねの伸び方とかはそんなに変わらない。 F2.8、 F4っていう感じで開放からまあすごく描写性能がいいんだなってのが分かります。で、続いて私どっちかというとこの焦点距離だと 75mm の描写の方が気になるんですよね。で、 75mm の描写はどこかな。これが 75mm の時の描写です。で、これ F2.8 ですね。で、 F4 で撮ってます。やっぱり F4 にすると劇的に周辺原稿がまあこう改善します。これが F2.8、 こっちが F4 です。で、 F2.8 の製造中心は、なかなかシャープ。あれ、これもうちょっとピント追い込めたかな。もしかしたらちょっと私もうちょっとピント追い込めたかもしれません。これで右上左上ですね。はい、ちょっと星ビヨンとなんていうかこの字になってますけど右上です。はい、右上なんかこの流れ方はだいぶ変わったなってもわかると思います。で、F4 にします。はい、 F4 で 100%。 はい、で、左上で右上、はい、という感じで結構フラッ、なんとなくフラットなの分かります。うん、中央と周辺 F4 になるとだいぶ改善しますね。 F4 じゃないや、28mm だとちょっと周辺流れるかなぐらいで、まあ、それでも 100% で見る分には全然、気にならないぐらいなんですけど、 75mm になると、75mm になるとだいぶ周辺像っていうのは改善して結構周辺解像度高いですよこれ。うん、星がシャープだよね、一個一個ね、プツプツプツっと、すごい星がシャープに撮れて、で F4 にすると F2.8 から F4 にするとこう周辺原稿もだいぶ改善するということで、この便利ズーム系で、28から 75F2.8 でこれだけ星空の描写が優れてるっていう風になると、
これ結構遠征では役立つよ。飛行機とか電車に乗って遠出して撮影したい、なるべく登山をして撮影したいとか、そういう風ですね、荷物をなるべく少なくして撮影したいっていう用途に関しては非常に重宝するレンズじゃないかなと。これ一本でもう済むこといろいろあると思いますね。まあ、成形写真でも使えなくはないです、この描写だと。まあ、実際これのソニー E マウント用です。私撮影した時は、成形写真も撮ってました。ただ、28mm でちょっとね狭めなんで、もうちょっと広い方がやっぱりいいんだよね。だから成形用のレンズとしては、ちょっと画角が狭いので、それは他のレンズでやって、普段使いの昼間用とか、それから、天体写真だよね、こういう星だけを撮影するっていう用途に関してはこれ結構便利ですよ。特にこれから夏のシーズンになってくると、今撮影している、この北アメリカ西雲の領域だとか、それから天の川中心部のバンビの横顔とか、そういうところを撮ることが多いので、 75mm とかって、ね、結構つく28から75の画角って結構使うんですよね。いいわ。はい、ということでね、いろいろバランス取れてていいレンズだね。値段的にも性能的にも、特にこのね、さっきお見せした通り周辺解像力っていうかいうものに関しては、この値段でズームレンズっていうと、もう非常にいい部類になるんじゃないかなと思いますね。だからまあ、いつもタムロンさんでね、便利ズームのいいレンズ出してくれてるんですけど、今回のはその中でも特に描写性能に優れているなっていう風な印象を持ちました。はい、皆さんもぜひ気になる方は手に取っていただければと、ご購入いただければと思います。それでは今日の動画はここまでになります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイしたっけねー、さよなら、バイバイしたっけねー、どうもどうも。